もゼロテンカップご参加いただきましてありがとうございます。皆さんのご協力もありまして、またこの日を迎えることができました。今年その皆さんにお送りしたルールで一番大事な一文を入れるのを忘れていて、早掛けありますので、去年と同様にですね、もし同点だった場合は早掛け、先に魚をかけた人が勝ちになります。レンちゃん。逆光になっちゃうから前から行かないと。